一切聞かないところにさ、誰でもいいですよ。ニコママが大好きでここに来てくれてるんであれば、それでいいじゃないですか。それで最高のおもてなしをしてまた来たいっていう、それでじゃあそうしましょう。だからそれで自分の認識の中で自分のリスナーだっていうことをやめましょう。その考えも、俺もそういう考えしないですから。俺だからしてないよ。だからしてないんでしょ。じゃあ今の発言はおかしいですから、ね、自分が言ってる発言は。そういう認識をしてるっていうことを今自分で言いましたからね。認識をしてる、はい、言われりゃそういう風になるだろ。言われりゃ、だからその認識をして認識がなく言われりゃ耳に入るんだからバカなんだよ。いやバカのどっちだよ。今の発言全部聞いて試してもう一回確認しろよ、お前自分で。ブレイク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 。自分はその、まあ、暴力振るってことは弁解しないけど、揚げ足取りにしか感じなかったし、これは。揚げ足取りだろうが何だろうが、暴力振るったら、もう客が悪いの。だから、暴力振るってことは別個で、だから、社会のルールを学習してください。いや、もう本当の話で言ったら、な、引っ張られちゃいましたって言ってて、な、申告罪じゃないって、申告罪でもできるけど、いやいやいや、パイセンがね、従わないのにね、コウスケが従うわけないでしょ。なんで従うんですか。そう、そんなこともできない。いや、違う、自分は悪いと思ってるし、どうでもしますけど、別に自分に従わなくてもいいです。いや、そういう問題じゃないって。自分に、いや、本当に冗談できて、従わなくてもいいです。だから、ただ申し訳ないという気持ちはあるし。OK、そう、OK、投げたことは本当申し訳ない。うん、そう、それでいい。オッケー。いいね。なる。うん。好きね。はい。うん。ただ自分に従うとかそういうの、そういうのじゃない。いや、掃除と整理整頓に関しては、自分に従うとかそういうことではないので、店みんなでよくして、そう、みんなでよくしてこうって思うから、みんなでよくしてこうって思うから、パイセンが一番あの整理整頓とか清掃に関しては得意なんだから、そこはリーダーでやってってくださいっていう今日は結論。で、コウスケがやんねえとかじゃなくて、できるようになるまでだから、ちゃんとチェックして、それまで返さねえから、コウスケ。コウスケだけじゃないよ、俺が言ってんだから。うん、だからいいよ。